自分が。あ、めっちゃお腹鳴った、めっちゃお腹鳴った。分かったよ、もうやめるから。もうあとございます。もうちょっとだけ待ってくれますか。今ラッキーご用だよってお腹鳴るよ。なんで大事なお腹鳴った、お腹鳴った。お腹鳴ったお腹すいた。お腹鳴った。あ